テドトークス、毎年2億から3億件のマラリアと5000万から1億件のデング熱が世界中で発生しています。そこでなぜこれらの原因となる蚊を効果的に駆除することができていないのでしょうか。ハディンパリー氏が遺伝子工学での魅力的な解決法、すなわちオスの蚊を無精子とし、環境に放すことで病原を運ぶ種を減らす手法を説明します。ハディンパリー、蚊の遺伝子改造と伝染病の克服、ノーベンバー2012アット TEDSALON ロンドンフォール2012。ハディンパリー、蚊の遺伝子改造と伝染病の克服。テドトークス、想像してください。あなたは遭難した船員で広大な太平洋を漂流しています。自分と仲間の生存をかけて3つの進路から選択できますが、どの選択肢にも恐ろしい結末が待ち受けています。あなたならどう選びますか？小説家カレン・トンプソン・ウォーカーは、捕鯨船 SX 号の話を通して、恐怖によっていかに想像が広がるかを説明します。恐怖によって私たちは、起こりうる未来とその対処法を考えるようになるのです。カレン・トンプソン・ウォーカー、恐怖が教えてくれること。ジューン2012テドグローバル2012、カレン・トンプソン・ウォーカー、恐怖が教えてくれること。テドトークス、ジョルジュ・メリエスが月の目にロケットを打ち込んでから110年、視覚効果はその後、どのくらい進歩したでしょう。映画芸術科学アカデミーの協力を得て、ドンレビが、初期のトリックから現実としか思えないような現代の映画まで、特殊効果による視覚の旅に皆さんをお連れします。ドンレビ、視覚効果から見る映画史、フェブラリー2012アットテドトークス2012、ドンレビ、視覚効果から見る映画史。テドトークス、16年前、電動車椅子を手に入れた時、スーオースチンはこれまでにない圧倒的な自由を感じました。しかしその一方、周囲の人々は、まるで彼女が何かを失ってしまったかのような視線を向けました。自身の創作活動を通じて、スーは外の世界を走り抜ける時に覚える、奇跡のような感覚を伝えようとします。水中車椅子に乗った数が海底散歩を楽しみ、魚の群れと戯れ、海中を360度自由自在に浮遊するワクワクするような映像をご覧ください。スーオースチン、車椅子で海中散歩、ディセンバー2012アット TEDXWOMEN 2012、スーオースチン、車椅子で海中散歩。テドトークス、ジャレット・ジェイ・クロザウスカは子供時代スポーツをする代わりに、絵を描くのが大好きでした。絵を描き物語を作るという素朴な夢を目指した男の子の話を、面白くおかしく感動的に語ります。周りの家族や先生に助けられ、みんなに愛される児童文学作家になったこの話の主人公は、美術教育の大切さを訴えます。ジャレット・ジェイ・クロザウスカ、アーティストになった少年の話、オクトーバー2012アットテドトークス XHAMPSHIRE カレッジ、ジャレット・ジェイ・クロザウスカ、アーティストになった少年の話。テドトークス、これはよくある話です。サハラ砂漠以南に住むアフリカ人女性が、HIV 治験終了の病院へのバス賃さえ払えず、ましてや自分の命を、つなぐ高レトロウイルス薬を買うこともできず投与されずに放っておかれています。ボグマカビセンチータンジは重要な疑問を問いかけます。どうすれば HIV に苦しむ人々の弱みにつけ込むようなことをせずに、HIV 治癒の研究ができるものかと。ボグマカビセンチータンジ、HIV 治験への倫理的問いかけ、メイ2012アットテドトークス X ドイマフカレッジ、ボグマカビセンチータンジ、HIV 治験への倫理的問いかけ。テドトークス、全く何もせず10分間を最後に過ごしたのはいつですか？メールも会話も思考もしないでね。心配りの専門家アンディ・プリコムはあるテクニックの革新的なパワーについて言及します。そのテクニックは1日10分間、単に今この瞬間を意識して経験することです。かっこおこうもいりませんし、変な座り方も必要ありません。アンディ・プリコム、必要なのは10分間の瞑想だけ。ノーベンバー2012アット TEDSALON ロンドンフォール2012。アンディ・プリコム、必要なのは10分間の瞑想だけ。テドトークス、キャンプ・ビバ、かっこ非営利団体で、アンジェラ・パットンは少女たちと父親たちが互いの人生で繋がり合っていられるよう手助けをしています。ところが父親がそばにいない場合、例えば刑務所にいる場合はどうでしょう？パットンは父と娘の特別なダンスパーティーの話を紹介します。アンジェラ・パットン、父と娘のダンスパーティー刑務所にて、ノーベンバー2012アットテドトークス X ウィメン2012、アンジェラ・パットン、父と娘のダンスパーティー刑務所にて。テドトークス、私たちは PC を使っていますが、パーソナルバイオテクノロジーも使ってみませんか？生物学者エレン・ジョーゲンセンとその仲間はそう自問し、非営利 DIY、カッコ、Do It Yourself、バイオラボであるジェンスペースを開設しました。そこでは市民に科学の門戸を開き、素人でもバイオテクノロジーを使うことができます。ジェンスペースは一部の人が思い浮かべるような怪物を生み出してしまったフランケンシュタインの実験室とは程遠く、楽しく創造的かつ実践的な DIY バイオの利用方法をたくさん紹介してくれます。エレン・ジョーゲンセン、個人でもできるバイオハッキング。ジューン2012アットテドグローバル2012、エレン・ジョーゲンセン、個人でもできるバイオハッキング。テドトークス、キャメロン・ラッセルは自身が遺伝子の宝くじに当たったと認めています。彼女は長身で美しいファッションモデル、チタンモデルとしても有名です。しかし外見だけで判断してはいけません。彼女はこの勇気ある誠実なトークで、わずか16歳だった自身を非常に魅惑的に作り上げてくれたモデル産業に、皮肉たっぷりの眼差しを送ります。キャメロン・ラッセル、ルックスだけが全てじゃない。モデルの私が言うんだから信じて、オクトーバー2012アットテドトークス X にドアトランティック。キャメロン・ラッセル、ルックスだけが全てじゃない。モデルの私が言うんだから信じて。テドトークス、リチャード・ウェラーは、我々の体は太陽光からビタミン D を生成するが、太陽光にはもう一つの驚くべき働きがある、と指摘します。彼のチームの新しい研究によれば、皮膚に大量に蓄えられている窒素酸化物は紫外線で放出され、血圧と心臓血管に非常に良い効果をもたらしている可能性があります。これは何を意味するのでしょう？この発見から、スコットランドに住む人がオーストラリア人より病気がちな理由を説明できるかもしれません。リチャード・ウェラー、太陽光は健康にいいかもしれない？マーチ2012アットテドトークス X グラス号、リチャード・ウェラー、太陽光は健康にいいかもしれない？テドトークス、映画、スター・ウォーズは、コリンス・トークスの3歳の息子を一瞬にして虜にしました。しかし、3歳の男の子は、この SF 映画の傑作から何を学んだのでしょうか？ストークスは男の子に協力することの大切さ、女性を尊敬することが、悪者を打ち負かすことと同様に、男らしいことであるという、ポジティブなメッセージを伝える映画がもっと必要であると訴えます。コリンストークス、映画が男の子に教えること、ノーベンバー2012アットテドトークス X ビーコンストリート、コリンストークス、映画が男の子に教えること。テドトークス、報道記者ジャニーン・ビジョバンニは、これまでボスニアやシエラレオネ、最近ではシリアなど、地球上で最悪の場所に行って取材をしてきました。彼女が話すのは、大規模な紛争の最中に見られる人間的な場面についてです。
そして、いつもの見慣れた街角が破壊し尽くされた戦場になるという、衝撃的な変化について語ります。ジャニー・ディ・ジョバンニ、私が戦争の中で見たもの、ディセンバー2012、とテドトークス X 水面2012、ジャニー・ディ・ジョバンニ、私が戦争の中で見たもの。テドトークス、子供たちの人生に良いスタートを与えるには、親、知人、親戚として何ができるでしょう。米国前国務長官のコリン・パウエル氏が、コミュニティや人が責任感を持って、子供たちに手を差し伸べることの大切さを、個人的な経験を交えながら、温かい口調で語ります。コリン・パウエル、子供たちに規律のある環境を与えよう。オクトーバー2012アットテドトークス X ミッドアトランティック。コリン・パウエル、子供たちに規律のある環境を与えよう。テドトークス、復興教手術は切開をできるだけ小さくする皮膚侵襲医療の一例です。患者さんの痛みが小さく、回復も早いのが特徴です。しかし、これらの技術を世界に広めるためには問題が2つあります。言語と距離です。ビデオ会議と多言語翻訳機を組み合わせて使い、スティーブン・シュバイツバーグ氏はこの問題にテクノロジーを持って立ち向かいます。スティーブン・シュバイツバーグ、外科医のための万能翻訳機、ノーベンバー2012アットテドトークス X ビーコンストリート、スティーブン・シュバイツバーグ、外科医のための万能翻訳機。テドトークス、レスリー・モーガン・スタイナーは危険な恋に陥りました。それは彼女に日常的に暴力を振るい、彼女の命を脅かす男との恋愛でした。スタイナーは、自身の暗い過去の恋愛を語りながら人々が被害者に対して持つ考え方を正し、沈黙を破ることで被害者を助けることができることを伝えます。レスリー・モーガン・スタイナー、家庭内暴力から逃げ出さない理由、ノーベンバー2012アットテドトークス XRAINIER、レスリー・モーガン・スタイナー、家庭内暴力から逃げ出さない理由。テドトークス、フレキシブルに働ける仕事を求めている人は実にたくさんいますが、そのような人を必要としている雇用主を見つけることは困難です。ウィンガム・ローアンはその解決に取り組んでいます。彼は、現代の金融市場で使われている技術がいかに雇用主の人材発掘に役立つかを説明します。ウィンガム・ローアン、新しい労働市場、ノーベンバー2012アット TEDSALON ロンドンフォール2012、ウィンガム・ローアン、新しい労働市場。テドトークス、プログラミングはコンピュータの専門家だけのものではなく万人のものであると、MIT メディアラボのミッチェル・レズニックは言います。この楽しいデモ満載の講演で彼が示しているのは、子供たちにプログラミングを教えるメリットは彼らが新しい技術を使うだけでなく想像できるようになることにあるということです。ミッチェル・レズニック、子供たちにプログラミングを教えよう。ノーベンバー2012アットテドトークス X ビーコンストリート、ミッチェル・レズニック、子供たちにプログラミングを教えよう。テドトークス、写真家のアイオティレッドライトは自分が LGBTQ、レズビアンゲイバイセクシャルトランスジェンダージェンダークエアだと認識している2000人の写真を撮りました。その際、自分がどれだけゲイかパーセントで言えますかとの質問しました。その結果、ほとんどの人は 100% ゲイでもなく 100% ストレート、異性愛者でもなくどっちつかずの領域に属していることが分かりました。これは差別の問題に根本的な問題を提示します。どこに境界線を引きますか。アイオティレッドライト、フィフティシェイズオブ、ゲイ、ディセンバー2012アットテドトークス X ウィメン2012、アイオティレッドライト、フィフティシェイズオブ、ゲイ。テドトークス、豊富な資源を持ち合わせている国を想像してください。石油、ガス、太陽光、風、そして資金、しかし、水という生命の維持に必要不可欠な要素がない国があります。インフラエンジニアのファハドアルイコールアシア氏が、中東の小さな国、カタールでの水の供給を実現するための予想外の方法をご紹介します。ファハドアルイコールアシア、水のない国が発展するには、エイプリル2012アットテドトークス X サミット、ファハドアルイコールアシア、水のない国が発展するには、テドトークス、アフリカ北部に位置するリビアで、ザーラランギは、カダフィによる独裁政権の崩壊をもたらした革命の火を起こす活動に参加していました。しかし、その後どうなったのか。独裁政権崩壊後、初の選挙でリビア人は、男女両性がジッパーの様に平等に組み合わさって候補者名簿に載るジッパー選挙と呼ばれる革新的な試みを行いました。ところが、過去長い間独裁体制下にあったことで、以前と何ら変わりのない、支配的かつ排他的な政治が続くことになります。今、リビアに必要なのは何なのか。ランギはそれは競争ではなく協力、怒りではなく同情の心ではないかと語りかけます。ザーラランギ、リビア革命がなぜ成功しなかったか、そしてその未来は、ディセンバー2012アットテドトークス X ウィメン2012、ザーラランギ、リビア革命がなぜ成功しなかったか、そしてその未来は、テドトークス、高校の科学の教師であるタイラー・レウィットはバクテリアについて教えるのに熱が入ります。かっこ面白いだろう。ところが生徒たちがそれを嫌がっていると知り愕然とします。問題は教科書です。理解できないように書かれているのです。専門用語や極端に高度な説明を排除して、その代わり物語に例えたり、実演を通して科学を教えるよう、教師たちに呼びかけます。タイラー・レウィット、科学の先生へ呼びかけ、楽しくしましょう。ノーベンバー2012アットテドトークス X ビーコンストリート、タイラー・レウィット、科学の先生へ呼びかけ、楽しくしましょう。テドトークス、人生は、美しく、楽しく、悲しい瞬間でいっぱいです。そんな瞬間をどうやって全部覚えておきますか？ディレクターのシーザー・クリアマは、毎日、1秒だけビデオを撮るプロジェクトを進めています。人生の特別な一瞬を全て集めるのです。シーザー・クリアマ、1日1秒、マーチ2012アットテドトークス2012、シーザー・クリアマ、1日1秒。テドトークス、科学者リークローニンは、物体ではなく、分子を印刷することができる 3D プリンターの開発に取り組んでいます。これが応用できれば、将来は化学物質をインクとして自分専用の薬を印刷するという驚くべき可能性も期待できそうです。リークローニン、自分専用の薬を印刷しよう。ジューン2012アットテドグローバル2012、リークローニン、自分専用の薬を印刷しよう。テドトークス、学校に通うために、少女が命を懸ける、そんな国があるとしたら、タリバン政権下のアフガニスタンは、まさにそのような状況にあり、今日もまだその影響が色濃く残っています。22歳のシャバナバシージイコールラサは、そんなアフガニスタンで女子学校を運営しています。シャバナは、娘たちの将来の可能性を信じる家族たちに賛辞を送り、周囲の脅迫にも屈しない、とある勇敢な父親のエピソードを紹介します。シャバナバシージイコールラサ、アフガンの少女に教育を、ディセンバー2012アットテドトークス X ウィメン2012、シャバナバシージイコールラサ、アフガンの少女に教育を。テドトークス、舗装の行き渡った道路は見た目には素敵ですが、簡単に破損してしまい、修理コストがかさむものです。エリック・シュランゲンが、どこにでもある素材を利用して作った、驚愕の特性を備えた新たな多孔性アスファルトのデモをお見せします。なんと、破損しての誘導加熱を加えることで修復するのです。エリック・シュランゲン、
自己修復能力を持ったアスファルト、オクトーバー2012ヤット TEDXDELFT、エリック・シュランゲン、自己修復能力を持ったアスファルト。テドトークス、ジェームズ・グラッドフェルダーの研究分野は複雑系です。例えば鳥の群れのように相互に繋がった要素を持つシステムでは、全体がどのように部分の集合以上になるかということを研究しています。そこで明らかになってきたのは、複雑系の理論を通して経済の仕組みが解明できるということです。グラッドフェルダーの革新的な研究で、支配力がグローバル経済の中でどのように移動するか、そして少数の手に権力が集中することで、どれだけ私たちが危険にさらされるかということが明らかになります。ジェームズ・B・グラッドフェルダー、世界をコントロールしているのは誰か？オクトーバー2012アット TEDXDEWRICH2011、ジェームズ・B・グラッドフェルダー、世界をコントロールしているのは誰か？テドトークス、長く続く関係において愛するパートナーに望むことは、ベストフレンドであり、また官能的なパートナーであってほしいというものです。エステル・テレルは心のこもった良いセックスには安心とサプライズという二つの相反するものが求められると指摘します。では、欲望はどのように維持できるのでしょうか？テレルが官能的な知性の謎について、基地に富んだ雄弁な語り口で紹介します。エステル・テレル、長く続く恋愛関係における欲望の秘訣、フェブラリー2013 at TEDSALONNY2013、エステル・テレル、長く続く恋愛関係における欲望の秘訣、